皆さん、こんにちは。グレイスカウンセリング心理カウンセラーの金尾美穂です。いかがお過ごしでしたか？カウンセリングを受けに来られる方は、皆さん問題を抱え、その解決を願っておられます。だから、新米カウンセラーは、正しいアドバイスさえすれば、問題は解決すると考えがちです。でも、実際には、アドバイスは正しくても問題が解決するとは限らないんです。なぜなんでしょう。カウンセリングに限らず、幸せになりたいとか成功したいとか人生を変えたいという目的で自己啓発セミナーなどに参加する場合も、実際に人生を変えられる人は参加者の 5% 以下と言われています。同じ参加費を払っているのに人生が変わる人と変わらない人がいるのはどうしてなんでしょうか。実はその理由は顕在意識と潜在意識の間のギャップにあるんです。人間の心というのはとても複雑で、人生を変えたい、問題を解決したいと心から願っていたとしても、潜在意識の中ではその気持ちとは裏腹に、今のままでいい、むしろ辛くても今のままの方がいいと考えていることも少なくないんです。表に出てくる顕在意識は氷山の一角で、全体のわずか 3% ほど。残りの 97% は潜在意識という話は皆さんもどこかでお聞きになったことがあるかもしれません。だから潜在意識と顕在意識が戦えば、勝つのは必ず 97% を占めている潜在意識の方になるわけです。でも今の状態が嫌だから変わりたいと望んでいるはずなのに、なぜ潜在意識は変わらなくてもいいと考えているんでしょう。疾病利得という心理学用語を皆さんはお聞きになったことがありますか？疾病利得は、例えばいつもは厳しいお母さんが病気の時はすごく優しくしてくれたというような体験をすることで、病気になればみんな優しくしてくれると考えて、大人になった後も病気を引き寄せるような行動を無意識にしてしまうことを言います。そういう場合、病気は辛いから早く治りたいと考えていても、潜在意識から変えなければ実際に良くなることはないんです。人間は未知のものや知らないことを恐れます。変わるということは、今まで自分が体験したことのない知らない世界に行くということですよね。だから、たとえそれが良い変化であったとしても、未知のものだから人間は恐れるんです。未知のものを恐れるのは自己保存本能の一つです。慣れ親しんできた今の状態は辛いこともあるけど、次に何が起こるかは予測可能。つまり安心できるということなんです。でも未知の世界では次に何が起こるか未体験なので予測が不可能です。そんな不安感から私たちの潜在意識は変わることを拒絶してしまうんです。大きな問題を解決しようとするときや自分の人生を変えようとするときに不安を感じるのはとても自然なことです。だから本当に人生を変えたいと思ったら、そんな心理を理解して変わらないでおこうとする潜在意識と、変わりたいという顕在意識のギャップを埋めていく必要があるんです。
普段私たちはあまり意識することがありませんが、恐れや不安ほど私たちの行動をいつも左右しているものはありません。だから人生を変えるために、まず最初に必要なことというのは、潜在意識の中にある不安感をコントロールすることなんです。では、潜在意識の中の不安感をコントロールするにはどうしたらいいんでしょう。今日は3つのとってもシンプルな秘訣をお話ししたいと思います。1つ目は、自分の中の不安感を認めるです。不安が大きい時ほど私たちは自分から目を背けようとします。そうすることで何とかバランスを保とうとするんです。自分の弱さを認めるということは誰にとっても難しいことかもしれません。それはこんな自分じゃダメだ、こんな自分には価値がないと考えてしまうからなんです。でも実際には弱さがあってもなくてもそんなことに関係なくあなたには価値がありますよね。2つ目は不安な気持ちにフォーカスしすぎないです。自分は不安なんだなと認めた後はその気持ちに飲み込まれないように意識をしてください。そうやることで不安感をコントロールできるようになるからです。3つ目は不安だけどやってみるです。変わろうとするとき不安感があるのはみんな同じ。だから不安がなくなるまで待つのではなくて、不安はあるけどやってみるということが秘訣になります。実際に行動していくうちに不安はなくなっていくからです。さあ、今日の話、皆さんはどう思いましたか？悩みはあなたとあなたの家族がもっともっと幸せになるための贈り物。大丈夫。あなたにもできます。ではまた。